春、残雪の中、昆虫たちが目覚める季節です。しっかりと冬を越した蝶の卵も見つかります。市内にお住まいの土本敏夫さんは1年を通して蝶の観察・標本整理などをしています。ご自宅をお尋ねしてみました。ちょうど採取した越冬蘭の孵化する様子を観察しているところでした。なかなか肉眼では見つけられません。拡大鏡で探します。卵を検眼して表面が黒ずんできたら孵化が近いですよと土本さん。芽吹きの早いイボタの木についていた卵は上の部分に穴が開き孵化しました。幼虫は開いた穴から出てきます。その後ひたすら食べます。 4,5 日で脱皮して二齢幼虫になります。もりもり食べて脱皮を繰り返します。羽化するまでには2週間くらいかかります。4齢で終齢となりさなぎになります。羽の部分が色濃くなり模様が透けて見えたりと変化するので羽化の近いことがわかります。土本さんから蝶誕生の連絡が来ました。緊張の一瞬です。いました、いました。羽化したばかりの定山緑しじみです。今まで感じたことのない感動と愛おしさです。近くの木々で採取された越冬蘭から誕生した蝶たち、そののどかな舞で北広島の街を優しく包んでほしいものです。